繋がってんだ。繋がってる。あとみんななんかチャレンジしてやめた系が。チャレンジしてるけど、あ、これ一緒じゃねっつって。アートとかする人めっちゃいたわね、こういうね人とかね。この辺も簡単に持って帰れるやつあって置いてあるの。なんかたっぷりで僕が欲しいとかだったらね、ステーキとかがいいかもしれないけど、薪だったらここが楽だね。もう適当にパパって。私は今、薪にそんな困ったないんで。ちょっとだけ持って帰る。ちょっと切らずに済んだ。そうだね。これともいらず。これいらず。すごいな。ね。でも超楽だよね。自由に来て自由に。時間ないんだ。だから結構早めに行って鍵を返すっていう作業もしないといけないし、名前とかも書かないといけないもんね。近くからすぐにベランダに教えられるかもしれない。楽ちん。で本来はその落ち葉とかチップとかも置いてあるはずなんだけど、チップあるよ。あれチップなの？ほぼ土じゃない？土だな。多分もう持って帰ったんだろうね。いい状態のやつを。で落ち葉とかもなんか公園内の落ち葉とかもそこにバッと置いてあるらしくて、なんか腐葉土作ったりとかさ、園芸とか、園芸とか使う人にはいいよね。本当だ。連れて帰ってあげて。キノコみたい。それもいいんじゃない？その四角いの。かわいい。お持ち帰りですか？可愛いから持って帰るけど燃やすんだけど。燃やす。結局燃やすけど。まあちょっと不思議っぽいけど。おお、すげえ。これなんだ、菓子かな。ね。なんだ、すげえ積もってる。柿も硬いっていうけど、これもすげえ硬いです。柿かな。あれもいいっすか。つけられた。これはいいです。あ、じゃあ丸太を切る台ですって書いてる。あ、そうなんだ。あ、持ち帰らないでください。あ、そういうことか。なるほど。これ塗ってみんなブーンってやって、そういうこと。だから傷ついてる。なるほどね。これを切ろうとしたわけじゃなくて、ここに乗せて切ったんだ。なるほど。OK。今年は何回転かな。うん。はい。夜は寒いからね。
こねお散歩コースもあるっぽいんだけどね。伊豆で拾った流木たちがどうするんですか？飾る。飽きたら燃やす。あ、全然湖から遠い。うん。お、めっちゃ広場みたいな。